どうも、ケイスケです。出ました。DJI から新しいジンバル RS4 ミニが出ました。でね、僕もね、これ動画にするつもりはなかったんですよ。DJI さんとね、いろいろちょっとお仕事させていただいている中で、新しいジンバルが出たので、ぜひ使ってみてくださいと。で、別にこう動画の依頼とかされてたわけじゃないので、動画にしなくてもいいですよみたいな感じで、いつもね、お付き合いさせていただいている中で、ご好意で送っていただいたので、別にこれ本当に依頼とかでもないです。ないんだけどさ、今回のね DJI RS4 ミニのこう発表会を僕指くわえてこう見てたわけですよ。こう見てて、すごくねみたいなあれすごくねみたいなって思いまして、今回これはちょっとシェアせなあかんぞということで急遽動画を撮っております。もう本当はこの動画で言いたいことってもう2つだけすんげえ機能があるのよ。それをねちょっと紹介したいところではあるんだけど、でもねそんなマニアックな話から始めてもしゃあないので、そもそもこのジンバル何なのか、なんでジンバルを買うのかってところから、あともうどうしても聞いてほしいこの2つの要素についてご紹介したいと思います。ちょっと雑談的な感じで早速いってみましょう。はい、改めまして今回のテーマがこちらのね DJI の新しいジンバル RS4 ミニという、カメラのジンバルなんですけども、そもそもジンバルとは何ぞやというと、もうこのね僕のチャンネルでも何回も紹介してるんですけども、改めて言いますと、ここにねカメラを乗っけます。でこの状態で手ブレ補正をしてくれるというアイテムになってます。本来カメラとかね、スマートフォンもそうなんですけども、そういう要は撮影するデバイスって中でねソフトウェアで手ブレ補正っていうのは加えるんですけども、もともとさ動くわけじゃないじゃん。このジンバルっていうのはここのね真ん中のこの部分がちょっと浮いてるみたいな感じになって、物理的に手ブレを抑えてくれるみたいなものになってるので、より一層手ブレが抑えられたりとか、あとは滑らかな動きっていうのができたりします。ちょっと斜めに動いたりね、こういうのができたりしますと。僕も今までジンバル撮った作例とか載っけておきますけども、やっぱり滑らかな映像があると一段上のクオリティに見えるということで、僕もね積極的にジンバルは使っています。正直なところ言うと、できれば持ってきたくないのよ。できれば常に持ち歩きたくないね、こんな重たいものは。だからそんな常に使ってるわけではないんですけども、ただやっぱ映像のクオリティっていうのはこのジンバルを使うと段違いに良くなるんで、やっぱ外せないなっていう感じはします。で外せないって今話をしたんですけども、そもそもなんでこんなジンバルなんて必要なんじゃという話ですよね。気になるでしょ。こう一眼カメラをねこんな重たくして、一眼カメラ自体の手ブレ補正も上がってんのにわざわざジンバル必要なんかと思うわけじゃないですか。僕にとっては必要なんですよね。なんでかというと、やっぱり最高の映像を撮りたいから、もうこれに尽きるんですよ。もちろん最近スマートフォンもそうだし、このカメラもね本当に手ブレ補正優秀になってて、この僕の持ってるさα1M2なんてめちゃくちゃ手ブレ補正いいのよ。だから普通に持ってる分には確かに綺麗に撮れる、もう本当に十分かなと思っちゃうぐらいに綺麗に撮れるんだけど、でも本当に少しだけ違う部分があるんですよね。やっぱりどうしてもこれで撮影してるとガタってなっちゃったりとかする部分がある。だからこのジンバルを使うんです。このジンバルを使えば本当に滑らかな映像が撮れて、絶対手持ちではできないような映像表現ができる。だから使うんですよね。でもちろん本来このジンバル、一眼用のジンバルなんていうのはもう業務機器なわけですよ。普通は個人が使うようなものではないと思うんですよね。そりゃそうじゃない？こんなんさ普段から持ったら嫌じゃん。そうだから基本的には業務用の機器なんだけど、それを個人が導入したら差別化になるくないって思うんですよ。やっぱ他の人よりは一段いい映像を撮ることによって自分の満足度ももちろん上がるし、あとは仕事とかで受けてたらクライアントワークもやりやすくなるし、僕はね主に旅とかで使ってるんですけども、やっぱそういう業務の機器をちょっと無理してでも使うことによって得られる映像、そっからじゃないと得られない映像っていうのがちゃんとあると思うので、そういう映像を撮りたい。なおかつ僕はちょっとでも軽くいきたいなということで、僕はねこの DJI の RS ミニシリーズっていうのを使い続けています。RS ミニが出たのは多分 RS3 ミニからなので、ミニシリーズとしては第2世代なのかなというふうに思います。ミニとはいえ重たいわけですよ。ね、これ単体で約1キロまでいかないけど、そんぐらいあるわけですから、重たくはなる。でもそのちょっとの重さを耐えることによってクオリティが上がって、でなおかつそれが差別化になるなら良くない？多分そうやってちょっとずつ映像のクオリティを求めていった結果、僕もね今のこのチャンネルができていて、で実際にチャンネル登録者もね、上がってきて今22万ぐらい、ありがたいことに登録してくれてるんですけども、そのチャンネル登録者っていうのもやっぱりこうやってね少しずつ映像のねクオリティっていうのを求めていった結果なのかなっていうふうに僕は思います。
というふうに熱く語ったんですけども、なので僕にとってはこのねジンバルっていうのはめっちゃ使うわけではないけど必須な機械なんですよ。必須なアイテムで、スペックですよね。重さ自体、このジンバルの重さ自体は 880g、 前の RS3 から比べると確か 40g ぐらい軽くなってるんじゃないかなと思います。で、色がちょっとねこのシルバーというか白っぽくなって、なんか気持ち軽くなったような感じは確かにするかも。で、耐荷重どのぐらいの重さまでいきますよっていうのは 2kg までいけます。で、バッテリー駆動は13時間で、安定性も上がってるってことでしょうね。で、あとは縦撮影にする時もこうやってポンと外して、ここでねこうやってすぐに縦撮影にできるというような感じになっているので、別にね横撮影だけじゃなくて縦撮影する人もすぐにワンタッチで切り替えられるっていうのが結構便利ですね。これ画期的だな。よいしょ、こんな感じです。簡単、本当に。よいしょ。で、一応コンボのパーツもあって、ここにねレバーをつけられたりとかして、大きくすることもできるよって感じなんですけども、僕はあんま使わないかなという感じ。スペック的には上がってはいるんですよ。RS4 ミニより上がってはいるんですけども、めちゃくちゃじゃあ安定性が変わったとかそういう話ではないと思います。全体的なスペックとしてはそんなに重さもそんなに大きく変わらないし、安定性も普通にいいでしょという感じ。もともといいしね、 RS3 ミニでも。ケイスケの動画で、じゃあ何が変わったのかというところをお待たせいたしました。2つ大きくね嬉しいところがあって、まず1つ、軸の自動ロック機能っていうのが追加されました。これは RS3 シリーズ、ミニじゃない方の RS3 とか4とかっていうね、ジンバルにはあったんですよ。これは電源をオンにしたら勝手にロックが外れてウィーンとこの状態に持ってきてくれる。で、電源を消したらこうやってね、ちょっと今電源つけてないんですけども、てかつけれないんで、ちょっとバグっちゃって。電源を消すとこの状態に収納してくれると。で、電源つけると自動的に勝手にこうやってやってくれるみたいな。そういう機能が、この RS4 ミニからミニシリーズにも追加されました。これね、前の RS3 ミニシリーズの時に結構コメントであったんですよ。軸の自動ロックってないんですかみたいな、そういうコメントあったんですけども、その時はなくてついに今回から追加されたと。やっぱこの機能1個あると結構楽なんですよ。電源パッてつけただけですぐ撮影できるようになるんで、RS3 ミニみたいな手動のジンバルだと電源つけて一個一個軸ロック外してガチャッとやんなきゃいけないのがめんどくさかったんで、その辺の自動ロック機能がついたのはめちゃくちゃ嬉しい。で、もう一個これでかいなって思ったのが、これね、何か分かります？これね、インテリジェントトラッキングってやつなんですけども、このちっちゃい小型のカメラみたいなやつ、これをここにつけます。そうするとですね、アプリとかそういうのなしでも被写体をトラッキングしてくれます。これ最高。今まではレイブンアイっていう、なんかちょっと外部デバイスみたいなものだったりとか、あとはカメラとつなぐことによって、そこからトラッキングするというものだったんですけども、それをするために結構ね、いろいろつながなきゃいけなかったんですよ。なんかジンバルとかカメラとかとちょっとケーブルつないだりとかするのが結構めんどくさくて、結局ね、そのトラッキングってやつもあんま使わなかった、僕は。なんですが、今回このねインテリジェントトラッキング、これも超革命的で、これをここにつけておくだけで別にね他の設定とか必要なく、要はカメラとかもケーブルでつなぐ必要なく被写体のトラッキングをしてくれると。そうすると何がいいのかって、例えばこうやってねジンバルこういう風に人を真ん中にしてこうやって撮影したいみたいな時あるんですよ。こうやってその時にこれがちゃんと被写体の方を向いてくれてれば、わざわざ自分がねこうやって手元で操作する必要というのはなくなると。なので被写体を真ん中に据えた状態で撮影するってことがより簡単になったんですよね。それもさ、超熱くないね。これでこれだけよ、本当になんかつなぐことなく、これだけでこのトリガーをねポチッと押すと被写体検出がオンになって被写体をトラッキングしてくれると。最近出た DJI のねスマホ用ジンバルでもこのね、トラッキングモジュールみたいなそういうのがあったりするんですけども、そのモジュールがついにこのちっちゃいジンバルにも来ちゃったぞということで、もうこれ最高だなと思って、もうめっちゃ使いたいぞということでもう紹介しちゃいました。もうこれがとにかく言いたかった。この2つでかくないね。ケイスケの動画、はい、というちょっとねいろいろ喋りすぎましたけども、そんな2つどうしてもみんなに言いたくて今回動画撮ってみました。欲しくなったくないね。これは良いでしょ。このトラッキングができて使い勝手も良くなって、でなおかつ軽いみたいな、ジンバルの中では軽いみたいな、もうこれじゃないって僕は思っちゃいました。ミニビログ、今日は中野にやってきました。なぜ中野にやってきたのか、それはあるものを買うためでございます。
でれん。ポケモン勝てるやん。なんで3000円しました。なんで何も出ない。なんであ、そういうこと？リアルポケカってこと？8時間ぐらいやってた。取り置きしております。ありがとうございます。行きましょう。これや。おー、なんか状態良さそう。めっちゃ綺麗じゃん。むっちゃ綺麗。なんか何の、そう、何のあれもない。うん、数日前から置かれてたって。これだよ。これです。はい。中学校って40万ぐらいしたよ。下？うん。下かも。異様に安い。異様に安い。なんかでも新品みたいな感じだったけどね。もうあっちは。ああ、そういうことね。完全に。まあでも新品みたいなもんや。新品みたいなもんや。一応まあまあそれはちょっとねメーカー点検済みですよ。さすが。点検って今できるんだ。点検はできるんだ。点検できますよまだ。へえ。じゃあこれです。これです。これです。買いますじゃない。これです。これです。そうです。じゃあこれをなんか動かしてみてもいいですか？いいな。うん。いいな。ああいい。すごいメンバーね。ね、僕なんてさっきすごいシックだった。じゃあこれで。もともとどんぐらいだったんですか。これ10とかっすよね。そうですね。はい。そうなんだ。倍ぐらいになってんじゃないですか、ね。10で1回値段下がって最後売ってたのはもっと安かったと思いますよ。新入れてた時は。これです。欲しいんですけどね。もちろん大きいジンバルに比べると安定性はね、もしかしたら不安定な部分もあるかもしれないんですけども、ただ個人で使う分にはやっぱ十分なぐらいね、補正をしてくれるので、僕はもうこれでしばらくは行こうと思っております。で、なんでずっと電源つけてないのってそういや言い忘れてたんですけども、僕ね、なんかファームウェアに失敗しちゃって、今ちょっと DJI さんに問い合わせてるんですけども、なんか初期不良かなんかに当たっちゃったっぽくて、ね、動かないです。まあそういう時もあります。アイテムなんでね、iPhone とかも初期不良とかあるし。まあなんかもしかしたら対処法があって僕もねちょっと対応できてないだけかもしれないんですけども、まあ使えるようになったらガンガン使っていこうと思いますので、ぜひそんな映像も楽しみにしていてください。ということで今回の動画この辺にしたいと思います。今回の動画がいいと思ってくれた方は高評価ボタン、チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それと写真動画好きのコミュニティ屋根裏もやっておりますので、ぜひ興味のある方は入ってくれると嬉しいなと思います。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。